入ります。扉がもう一つあります。わ、すごい。これどこで靴脱ぐんだろう。靴のまんま？ここ？やだ、すごい。わあ、綺麗。なんかすごいね。すごい。すごいすごい。じゃんはトイレとお風呂。おお、綺麗。シャワー。うわー、わー、富士山。午後今日開始。焚き火台。この家を建てるそうです。雲が出てこない。ここの段差が落ちそう。で、こっちでしょ。やっぱいいね。燃えてる。やめて。ゆらゆらにしないと。やっぱいいね。何が？やっぱちょっと他とやっぱ違うね。ランタン？やっぱ違うね。良いかもしれないね。行きましょう。焚き火&夜景。おお、いいじゃん。すっげえ幅が入ってる。
ドンししかもアップしてたアップしてた。わあわあちょっと話してる。そもそもバイバーイ。我が家めっちゃ綺麗。動画です。